オンラインですね。やっていきましょう。やってる。待ってきてる。ちょっと待ってこい。あんだよ、来ねえのかよ。ちょっと三塁警戒だな。やばい、走った走った。やってるやってるやってる。いけるっていけるって、お前諦めんだって。あぶねえ、あぶねえ、あぶねえ。ああ、よかったよかった。あぶねえ。見てください。ウサインボルト出ました。ちっちゃ。メジャーのオンラインの舞台に緊急参戦でございます。お、いいんじゃないの？あ、マジか。足早いからちょっとバント回りだな。うわー。お、え、マジで？マジで？いいんじゃない？いいじゃん。いけ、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 オッケー、オッケー、オッケー。でかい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 。やめ、調子乗んのやめよ。調子乗んのやめよ。よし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 。これ、おじさんやん。おじさんおったやん、今。あおじさんおれやん。おっ、曲いいんちゃういいんちゃう、マジかよ。いけない、スライスラ。セーフしよう、セーフしよう。判定しろや。せめて。よし、慎重に行こう。早く投げろ、早く投げろ。あぶね。アクーニャジュニア早いんでね。お、すごい、セカンドボルトですね。見てください、あのボルトの守備位置よね。切れ味抜群すぎだから。ボルトセカンドでしたね。ショートだと思ってたわ。めっちゃいいコース、完璧じゃん。チェンジアップいく、いいんじゃないの。完璧です。よいじゃないの。素晴らしくない？うわ、左下見ました今。インコースボール球をあそこまで持っていくという。おっ、オッケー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 。なんかめっちゃ久々の割にうまくね。素晴らしいよ。ギリギリだったしね。ミッキーマントル、ここで最強の強打者が現るという。うわぁ、わかんない、落とすかもしんないから走ってこ。さすがに落とさねえな。外を、てか本当にストレートだと思うよね。いや、危ない危ない。タッチしよう、タッチしよう、タッチしよう。こんにちは、あ、じゃあこんにちは。この人はね、バントとか危ないから気をつけた方がいいよ。インコーススライダーと思いきやストレートインハイですね。完璧です。はい。来た、ボルト。ボルト来ましたよ。よしよしよし、完璧ちゃんすぎる。天才。え、お前、嘘でしょ。嘘じゃん。マジか。マジで、やばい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 。よしよしよし、暴走暴走暴走、ありがとう。ありがとう。君ありがとう。こんにちは。ボルトです。はい、君も、もう死んでるから。はは。お、献身的すぎない？ちょっと、何してん、ボルト。ボルトして、ちょっと、抱きついちゃいましたね。おー、切れ味が抜群。意外とど真ん中のストレート打てなかったりするんだよね。よし。おじさん来ました。近所のおじさん。ミートでかすぎ。多分一番能力高いよ。よし！ああ。いや、抜群のチェンジアップ今。なぜか分かったぞ、チェンジアップって。待てましたね、今。マジで当たってない？足押せ、こいつ。こんなプロの選手、待って。今、ベンチにいたボルト。めっちゃ退屈そうに下見てた。ちょっと待ってくださいね。ブルペンを。
温めとこうか。よしよしよし、いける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 、諦めんなって。あーしよしよしよし、起動でか。強くね。ボルト。よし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 。あぶらぶら。ミッキーマントル落ち着いて。君はミッキー。おあどうしたどうしたお前。配球がなんとなくわかるけど、読むのはやめよう。ボール玉くれよ。ほらね。じゃあ振るなっていう話なんだけどさ。あ、フィルダー。1割はえぐい。腹が出ちゃってますね、画面から。フィルダー。フィルダー振るな、これ。フィルダー。フィルダー出してくるね、手を。フィルダーお腹に当たんないように注意しないと。フィルダーマジかよ。フィルダータイトルホールダー嘘じゃん。フィルダー行くなよ、フィルダー行くなよ、バレてるよ、フィルダー行ってんの。はいはい、さすがに太ってんな。慎重になってるのは分かりますよ。やばいやばい、調子こいてたらノーアウトあった。なんか動きそうだな。よしよし、完璧。これはごっつぁんです。ヒットだけは避ける。ああフィルダーフィルダーいけるよ、完璧。フィルダーやらかしたでしょ。フィルダーお前、フィルダーフィルダーお前、フィルダーフィルダー早すぎだって。よしマジかよ、取れたな。じらすか、じらしていく。ああよしよし、やったやったやった。待って待って待って、危ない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 、危ない。なんか0-0だけど、なんか7-0ぐらいの勢いですね。右だったよね、ピッチャー。うわ、いいのいたぞ。素晴らしいのありましたね。良すぎる良すぎ。良すぎる良すみすぎる正確には良すみすぎる良すみすぎる。あー、いや、いけそうだな。ちょっと左バッターあったらスライダーと102マイルだったわけだよ、さっきは99ぐらいなんで。来ましたよ、ボルちゃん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 。普通に前に飛ばないボルちゃんでしたね。早いのか。あ、スラーブ結構わかるな、でも。高速な手は使わないぜ。普通に打っていくよ。ん？あー分かってんじゃん、審判。分かってんじゃんね。あっやっていく。外すら意外と打たれる気がする。危ない、入ってこい。ほら、打たれた、やっぱり。マントルいけるよ。マントルいけ、踏ん張れ。良すぎ打ち。走ってくるかな。いいね。いけるボルト。可能性を。よしよし、暴走した。ありがたい。助かる。助かるよね。
いや待って待ってお前嘘でしょ。ボルト何してんの。ちょっと待って今のは痛い、今のは痛い、痛すぎるってかめっちゃ痛まん。おほマジかよ。最初カーソルがボルトに入ったからマントル後ろ行っちゃったって。マントル、しかもボルトのこのなんか初めて野球やったみたいな手投げグローブとか、あのショッピングセンターで買ったグローブみたいなやつしてるし、なんかイオンでやってるさビニール製のグローブ切れ味抜群。よし、キンブレル来た。ナックルカーブ警戒してきゃ意外といけるよ。近所のおじさん来ましたね。近所のおじさん、おっ近所のおじさんで近所の若者、そうなんですよ、ストレート意外といけるんよ。分かっちゃいるけどぐしゃっといった。頼む頼む、やめてやめて、どうでしょう。9回とかねいきなり打ったりするから、これ結局ね運ゲーなんですよ。オラでしょ、運ゲーでしょ、運ゲーでしょ、完璧でしょ、運ゲーでしょ。よし来た。ちょっと有頂天になりすぎて、ちょっと打球をよく見てなかったけど、だいぶインハイじゃなかった。すごくないこれすごい、これもう内村航平もびっくりの跳躍力ですよ。やばくない、たぶんもうちょっとコース行った方がインハイっすよ。ぶったたいたぶったたきましたね。田んぼこういうことなんだよね結局ね。あたまにある2打席連続ホームランぐらいで次の打席入ってるやつが思いっきり空振りするっていうね、ホームラン狙いすぎて。カーブだよ、はい見切られてる。小学生ですね相手は。ほらね分かるんだよ、ナックルカーブね、コツをしたらね。キンブレルの、あナックルカーブは振ってないよね。よしよし、キンブレルのナックルカーブは有効なので、この真下に投げる、思ってる2倍下に投げると低めのストレートと間違えて振るんです、こういう風に自分で引っかかるっていうね。え危な正面すぎるでしょ。待って待って、マントルマントルマントルからマントルマントルフロムマントルトゥーマントルここでビシビシ決まればこっちの勝ちが見えてくる。よしよしよし、これでね次の回はね、おすごいな体が。ちょっとね行きましょう、これはもう最強っすよ。マントルマジで8番マントルは怖すぎるんだって。あータイミングバッチリじゃない、早い。いやマジか、やだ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 、マントルやばい、ナックルカーブ意識すぎて全部振り遅れてる。マントル現象ですね。これはマントル、マントル来たー完璧、マントルうますぎる、本当ありがとう。溜めて打ったからね、これ見てやばくない、400フィートいったよ、なかなかなくない、あるか。キンブレーキンブレルの羽ももげましたね。よーし、インコースのストレートは分かってます、分かっております。
ウサインボルトです。あお。ボルトバント行っちゃう。あ下手やん。ボルトちょっとスピードだけだなマジで。よしよしよし。マジでナイスボルト。オッケーオッケーオッケー。噛みすぎない今の。インコース低めを完璧に打ったよ。頼むぜマジで。決めちゃう試合を。スライダー来るよ。あースライダーって分かってんのに。おっ今の振らないとか噛みすぎない。ストレート吹くよ。マジかよこれ。ちょっと無理じゃねえ。右じゃなかった。左って無理よ。は打てんって今の。北近所のおじさんめっぽう強いから左に全部打ちます。全部打ちます。近所よしただのおっさんでした。9回だよね。よし行きます。神降臨させます。はい完璧。101枚で左の。よしボルト、そつなくこなしていく。ちょっと遅いけど危ない。このスライダーのキレに驚くなよと思ったら、この切れ味鋭いカーブと思ったら、このチェンジアップ、ストレートは来ないんです。来ないんです。来ないんです。打ってこないな多分。あら勝利完璧。ありがとうありがとう。おじさんありがとう。おじさんありがとう。よし勝ったよかったよかった。落ち込みすぎやろ。たっぷりリプレイよ。まあこれもね正直こっちのミスとやミスなんでね。偉大なホームランをちょっとやってほしいんだけど、これですよ。インハイをかぶせる形で。こういう試合展開結構多いんですよね。結局ね、×ボタンで強振って言うんですけど、一発狙いの方がね、やっぱ、いいんですよね。ヒット数やっぱり多いんですけど、相手は。だけど、勝てるっていうね。よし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 。はい、ということで、めっちゃ面白いね、やっぱ。オンラインが一番ね、ワクワクしますね。なんで、ちょっとこんな感じで久々に、カットしながら、編集したんですけど、こんな感じで上げていきます。あとボルトとかもね、やっていきたいと思うんで、ぜひ、見てください。あと2022年がね、発売ということで、買いますわ、あれは。あれは買う。なんか、あとロードトゥザショーがさ、なんていうんですかね、人物ごとにね、保存できる方がいいですよね。2021っていうのはなんか、少なかったんで、一人のキャラ作っちゃうと、もう全然、来ましたね。大谷選手、かっこいい。めちゃ童顔だけど。はい、ということで、こんな感じで以上です。